どうも高井です。これから8割の副業禁止の会社で働いている方は老後貧困生活を送ります。なぜでしょう。日本の就職において入り口となるのが資格や学歴ですよね。高いレベルの学歴や資格を持っていると上の方のいい給料をもらえる会社に行きやすい。でも中卒とか高卒だとパートやアルバイトで止まっちゃう場合だってが今は大半だろうし、おそらく実績を持てたらそれを評価してくれる会社に入れるかもね。そしたら給料高いところに行けるわけじゃん。30代40代になってくるとその人の遺伝的素養才能とかが評価されるにつながる。そのことがこの本に書いてある。お金のためだけに就職をしてしまうと才能なかった場合で悲惨なんですよ。給料が右肩上がりで上がってくれない、グイーンって上がってくれないんですよ。つまり副業するという選択肢に迫られる。だってね、ボーナス下がったって人私に見かけてますかね。そうなりたくないでしょ。だとしたら副業していくしかないんだけど、じゃあ今から何やったらいいんだろうって、もはや読書とかをして知識をつけていくしかないですよ。ネットで検索するのもありでしょうけど、検索できることってあなた自身の頭の中に入っていることだけでしょ。なのでもはやネットの外側である紙の媒体である本から知識を仕入れてくるしかない。なので私は読書をお勧めします。ですがあなた自身読書されている方ですか。ほぼ9割が達してないっていうふうに私は認識してますけど、なので私は次に言うコンテンツ、9割の人が就職後勉強しなくなるから広がる。読書を1月たった1冊読むだけで広がる格差、そちらの方のコンテンツを作っているので、今後読書をしようって思っている方は一度視聴してみてください。チャンネル登録お願いします。画面の右上のボタンを押してください。それでは。